今回はガーレリから発売されたメビウス TG ケンジモデルをご紹介します。ご縁をいただき、特別なコラボレーションモデルの開発が実現しました。いつもチャンネルを見てくださっている方へのメッセージカードがついています。通常の丸いノズルキャップと特徴的な楕円状に吹けるノズルキャップが付属しています。グリップ周りの形やカラーリングは特にこだわってデザインしました。グリップ後ろ側にはカーボンファイバー調のカバーを採用。口径は大きめの 0.5mm です。カーモデルのボディなど広めの面積部を塗るのに特に最適です。他のメビウスと同様、後ろのキャップはとても美しいです。華美なカラーリングではなく、モノトーンのボディとブラックトリガーのクールなデザイン。これが通常の丸ノズルキャップです。楕円キャップに変更してみます。必ずニードルを引いてからノズルキャップを交換します。これもメビウスシリーズ特徴のクイックリリースノズル。これが最もアピールしたい楕円に吹けるノズルキャップです。ノズルとノズルキャップの接合が固めですが、このようにするとはまります。これで交換終了。楕円の向きは先を手で回すことで自由な方向にできます。最後にニードルを元に戻します。カップ内側もメビウス 0.3mm ほどではないですが、きれいにメッキされています。塗料を洗い落としやすくてとてもいいです。ボディ右側面に私の名前とチャンネルロゴが入っています。ボディの仕上げが美しいのがわかると思います。トリガーの前方に空気の流量を調節できるダイヤルもついています。これはプラ板で組んだものです。大きめのプラモデルだと思ってください。最初に通常の丸ノズルキャップで吹き付け、次に楕円ノズルキャップで吹き付けます。コンプレッサーは GSI クレオスの L7 です。
0.5mm とはいえ、これぐらい細く吹きつけることもできます。楕円に吹けるノズルキャップに変更します。まずニードルを引いてからキャップナットを外します。楕円に吹けるキャップをセットします。この押し込みが硬い場合は無理に押さなくても大丈夫。キャップナットを締め込んでいくと自動的に適切な位置にはまります。縦の楕円に吹けるように調整します。ニードルを押して元に戻します。後で解説しますが、均一に塗料をのせることができるので、きれいにツヤが出ます。先ほどより少しニードルを引いて大口径になるようにして吹きつけてみます。それでは楕円に吹けることのメリットを解説します。上の丸いのが通常のノズルで吹いているところ、下が楕円に吹けるノズルキャップで吹いたところとします。上下の中心部分はこのような幅になり、上下の端っこの部分は分かりやすく極端にするとこんな感じ。このまま横方向に塗装するとこうなるわけです。そうすると上下の中央付近は端っこに比べて塗料がたくさん重なります。つまり全体に塗料をのせようと思うと中心付近は垂れやすくなるのがわかります。中心付近が垂れないように移動すると端っこの方はあまり塗料がのりません。つまりそれだけ重ねるように動かしていく必要があるわけです。結果塗装ムラになりやすい。次に楕円のノズルキャップで吹いた時はどうなるか。上下中央部分の幅が狭く、端っことの差があまりありません。このようにゆっくり移動しても中央の重なりが少ないため垂れにくいのです。したがって上から下まで広範囲である程度均一に塗料をのせられるため、何度も行ったり来たりしないで塗装が完了します。何度も行ったり来たりすると先に塗ってせっかくツヤが出ているところに後で吹きつけた霧がかかってツヤが落ちてしまったり、そういった意味でも少ない手数で均一に塗れるとツヤが出しやすいです。なのでよくこのように細かく円を描くようにエアブラシを動かして塗ったりします。でもちょっと難しい。ここで再び実際の吹き付けを見て確認してみましょう。
いかがでしたでしょうか。楕円エアブラシのメリットを伝えたくて解説をしてみましたが、実際の吹き付けを見るとより明白だったと思います。私のロゴ入りがちょっと嫌だなという方は、コラボモデルではない通常版もありますので、そちらと比較してみてください。カーモデル以外でももちろん便利に使えますので、ぜひお求めください。マジでおすすめします。詳細は説明欄をご覧ください。